はい。パープル。あ、やばい。あぶねえ。今は。カメラクルダイナマイトホール。あぶねえ。いってる。いってるいってる。やめてしょうに。だから。いいぞこの風。うわっ。いってる。やっちまった。いってる。ちょっと待って。燃えてるよ。いい話。何？ここら辺行ったら見えるよこれ。爪は何？いった。落ち葉。ありがとう。いってる。あった。ちょっとここにある。消しちゃった。オッケー。火ついてるから。なんで消しちゃうの？ついてるよ。これついてる。めちゃめちゃ燃えるよここら辺。いいね。
えてるよ、そうすると。だね。もうさ、豚汁食ってもさ、炒めて。すごいね、写真撮った？ある。あ、勝利。何でもハービーすげえ。山梨の方からですよ、この景色はってわかるのすごいな。個人に送ったの、富士山の写真。そしたら、この景色は山梨の方からですよっていうのが来たの。なんでわかるの？すげえな。あれじゃない、噴火口があるからじゃない。すごすぎる。これどうする？今のよりついてる。やばい気がしね。ほらせた。ないよ。スパースが好きなんだな。何本も覚えた。でも一瞬で死ぬそう。ジャンプしない。これ
いや